子どもたちはこういう楽しい外遊びが大好きで、伸び伸びと遊べる環境が、はい。除染も済んで、新しく遊具もできて、子どもたちがもっと帰ってきて賑やかになれば、復興が進んでるなって皆さんに感じていただけるんじゃないかなと思います。我々もしっかりと進めていきたいと思います。私は会場になると帰れます。しかし帰りたい人は結構いるんだけども、自分が壊れているとか、畳を変えないと帰れないという方が多いです。来年、再来年と震災前に向けて、同じような状況に徐々に持っていければと、私どもも思っております。はい、おいしい。このような形でですね、先日、来の土地を失う地権者の思いをお汲み取りいただきまして、東京町、多摩町の皆様には大変なご負担をおかけすることになるわけでありますが、しっかりと地権者の皆様にご説明をしながら、進めていきたいと。これからしっかりと復興を前に進めていくために、地元の皆様と協力をしながら、あるいはまた被災者の方々の気持ちに寄り添いながら全力を挙げていきたいと思います。